City of mine, how I love, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love, how I love the city of mine. はい、ということで皆さんこんにちは、浅岡修です。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。さあ本日の動画はこちらの超絶眩しいスタジオからのお届けということでですね、今日ほぼ目開いてないけどすいません。こちらのスタジオからお送りするということはですね、僕のブランドサンプルズのこの冬お届けするですね、2023年ウィンターのデリバリー1ということでですね、冬物第1弾のアイテム紹介をしていきたいなというふうに思っております。この間ね、ラセルアスレティックとのコラボレーションによるセットパンツだったりだとか、まあ、ポップアップとかもいろいろ回らせていただいてですね、秋物出てきたわけなんですけれども、あっという間に冬物ということで、もうちょっと年の瀬かみたいな感じになってきておりますけれども、本日はね第1弾となる冬物のアイテムを紹介していきたいと思います。でこのね、今回紹介するアイテムに関しては結構もうね動画とかで、着たりとか履いたりしてたんですけれども、その時点で結構ねお問い合わせいただいてるものでございまして、結構ねまだ発売前なんですけれども、皆さんご期待いただいているようなアイテムばかりでございますので、今日はねアイテムの紹介だったりだとか、あとは僕がねどういうサイズで着てるのかとか、サイズ感とか、そういった詳しいことをですねお届けしつつ、最後にですね、アイテムのそれぞれの発売方法についてもお届けする予定でございますので、どうぞ最後までお楽しみください。さあということで本日はですね、サンプルズの冬、ちょ暑いな、もう本当に11月かこれちょっと11月とは思えない暑さにヒキヒキしちゃってるんですけれども、今日は冬物ということでですね、全部で3つのアイテムがですねリリースされる予定でございます。トップス1点、ボトムス1点、そしてですね大人気のソックスね、こちらも新色をご用意しておりますので、まず順番にですねご紹介していきたいと思います。それではまず1つ目、こちら僕がですね今着ているこちらのですねハーフジップによるサーマルのですねトップスでございますね。こちら生地がですねちょっとこうワッフル調というかふわふわしたような感じのサーマル生地を使っておりましてですね、カラーに関してはボディがグレーに襟や袖、そして裾のリブに関してはホワイトで作ってみております。結構ね着なり系が多かったんですけれども、今年のテーマはグレーと白みたいなところがあるんですよね。で全体ねグレーなんですけど、いわゆるスウェットのヘザーグレー的なものではなく、割とこうちょっとこうフォーマルな感じというかパリッとした感じのグレーでございますんで、このサーマルの生地もねちょっと特殊で見た目にも面白いですし、着心地がめちゃめちゃいいのよ。ふわふわで、で大体こういうトップス着るときに中にねインナー着たりするんですけど、これは結構ふわふわなんで直に着ちゃったりとかも僕はしてます。それぐらい気持ちよくてですね、チクチク感もないですし、このシルエットに関してもねこうもちっとした感じ、めちゃくちゃね着てて気持ちいい感じになっておりますので、シルエット質感ともに今までにない感じで、サンバルのね生地のアイテム作ったの初なんで、この冬ねちょっとこうほっこりした見た目というか、ちょっとね今までにないテイストのトップスになってますんで、まず一つ目こちらですね。一応ね胸にこちらサンプルズ新数2019というですね、今期から取り入れてる、ロゴがですね、これチェーンステッチになってますね。普通の刺繍ではなくですね、こうチェーン状になったステッチを使っておりますので、ここら辺もちょっとクラシックな、フォーマルな感じをですねこの冬は意識しておりますので、すごくねシンプルながらにもカラーリング的にちょっとやっぱりこのね白の、リブたちがですねかなり目を引く仕様になっておりますので、チャックもね同色でホワイトを使っておりますので、そういった意味でもトータル的にねすごくシンプルなんですけれども地味じゃないというような感じのですねトップスに仕上がっております。もう何よりねこの着心地とこのもちもち感、これはねぜひ味わっていただきたいなというふうに思っているですねトップスでございますね。なんか新しいですよねこの感じね、すげえ気持ちいい。去年はねこのハーフジップはスウェットでね作ってたんですけれども、新たなチャレンジということで今回はサーマルでお届けする予定でございます。さあお次はですね、僕が今履いているこちらのボトムス、サンプルズでも大変ご好評いただいているアイテムの一つなんですけれども、こちらのペインターパンツですね。はい、ダブル2仕様になっているわけなんでございますけれども、最初のねリリースがナチュラルカラーにステッチがファウンテン淡いブルーだったんですけれども、今回はですねグレーボディにステッチがホワイト真っ白でございます。このグレーもね、いわゆるこの僕が今着てるサーマルのトップスのグレーよりかはちょっとだけね赤みっていうか、なんて言うんだろうな、グレーなんだけれどもちょっとこう明るめの感じのですね、色合いになっておりまして、その中にねこうステッチがいろんな
なところにこう施されてるんですけれども、それがねホワイトでですねめちゃめちゃ目立つ仕様になってます。特に裾とかもねこう流線形を描いたですねステッチにしているんですけれども、こういうちょっとパターンの面白さとか、あとはねステッチが白なんで、例えば真っ白のエアフォースワンとかそういう白い靴との相性がめちゃくちゃいいです。今日はね僕このソーシャルステータスのマックアタック履いちゃってますけれども、これちょっとねあの気なり色ではあるんですけれども、こういうね白系のコート系だったりだとか、まあ、最近トレンディーな場所、昔懐かしのクラシックスタイルとかとの相性はめちゃくちゃいいですし、意外とねグレーのねペインターパンツで探してもあんまなくて、まあ、そういった意味でも重宝するかな。で形もですね本当にすっきり足元に落ちてくれるような感じで、立った時のね落ち感だったりだとか、こうダボダボのねブカブカになるような仕様ではなくてですね、ちゃんとシェイプもね綺麗になるように作っておりますので、まあ、ラテナのねスウェットパンツはもちろんスニーカーとの相性いいですけれども、こちらのペインターパンツに関してはですね結構こうデカめのフォース1とか AJ1 とかね、あとニューバランスだと550とかアディダスだとフォーラムとか、ああいうクラシックなデカめのねパッシュとの相性めちゃくちゃいいので、ぜひこちらも合わせてチェックしてみてください。特にねやっぱねこの白ステッチがめちゃくちゃ効いてるんで、これめちゃくちゃ好きで、このダブルニーのねあの膝部分、ここら辺にもですねちょっと特徴的なギザギザのステッチが入ったりしてですね、色とか柄ではないんですけれども、ちょっとこうステッチでねかなりこうデザイン的には特殊なね感じになっておりますので、ぜひこちらもチェックしてみてください。さあそしてラスト3つ目なんでございますけれども、こちらですね、はい、もう大好評いただいてるですねフルーツオブザルームとのコラボレーションによる US コットンのみを使用したソックス3足セットのですねあの新色がやってまいりました。この間ねチャコールグレーの発売がありまして、もうこちらも本当すぐ完売になっちゃったんですけれども、今回はですね新たなカラーとしてですねブラウンカラーを採用してみました。あんまりね今までブラウンカラーのねアイテムとか作ってきてないんですけれども、結構最近原色系流行りじゃないですか、濃いグリーンとか青とか、いわゆる昔のラルフローレン的なですねカラーリングが結構トレンディだったりするんですけれども、そういったものとの相性もめちゃくちゃいいですし、じゃあかといってこういうねパステル系と合わせて合わないかっていうと全然そんなことなくて、うまいねこう中間色としてですねめちゃくちゃまとめてくれるんですよ。だからこれ見せてもいいですし、まあ何よりこのねソックスはコスパめちゃくちゃいいんですよ。あのクオリティがすごい高くてですね3足セットなのにもう本当に長持ちしますし、めちゃめちゃ洗ってもほぼほぼよれないみたいな、それぐらいですねかなりタフかつコスパ最高のですね仕上がりになってますんで、まあ、色味もそうなんですけれども実用的な側面でもですねかなりご好評いただいてるソックスでございますんで、この新色のブラウンね、ちょっと今までにない色ですね、淡いブルーだったりだとかグレー、そしてチャコールグレーと来た時にですね次何作ろうかなと思った時にちょっとねこうブラウンっていうあったかみのあるカラーを入れてみたので、まあ、これブラウンカラーってこともあって、まあ、秋冬のこのウィートカラーとかあとはティンバーランドとかそういったカラーとの相性もめちゃくちゃいい仕様になっておりますので、まあ、今回もねオンライン販売は結構すぐなくなっちゃうんじゃないかなというふうに思うんですけれども、こちらの新色のフルーツオブザルームのコラボレーションによるブラウンのですね US コットンソックスもぜひチェックしてみてください。さあということでアイテムの詳細をお届けしてまいりましたけれども、ここからはですね肝心の発売方法についてお届けしていきたいと思います。いよいよね来週からリリース開始となるんですけれども、ちょっとねアイテムによって発売方法が異なりますのでお伝えしていきたいと思います。まず最初のリリースがですね11月の8日水曜日、来週の水曜日でございますね。この日にですね最初にリリースされるのがこちらのペインターパンツでございます。こちらに関してはですね抽選販売とさせていただきますので、抽選サイトだったり期間に関してはですね概要欄に記載しておりますが、水曜日から木曜日にかけての、期間限定の抽選販売とさせていただきます。でその次リリースされるのがこちらの靴下ね、フルーツオブザルームとのコラボレーションによる US コットンのソックスなんですけれども、こちらがですね11月の15日翌週の水曜日ですね、こちらに関しては先着販売となります。抽選販売ではございません、先着販売となりますのでご注意ください。こちらはですね昼の12時より発売でございますので、こちらも発売サイトについては抽選サイトとね異なりますので概要欄の方に記載しておきますのでチェックをお願いします。そして最後こちらのタ
ターマルのトップスですね。こちらに関しては11月の22日水曜日、いずれのアイテムもね全部水曜日発売でございますので、こちらは共通してご認識いただければなというふうに思うんですが、こちらのトップスに関しては抽選販売でございます。このパンツとトップスに関しては抽選販売ということで、こちらの期間だったりだとか、あとはですね抽選サイトの方も概要欄に記載しておりますので、チェックの方でよろしくお願いします。以上がですね発売スケジュールとなります。でその間にもですね結構続々とデリバリー2以降のですねサンプルとかも入ってくるので、まあ、それもね動画とかで来つつ、ライブ配信とかでお見せしつつみたいな感じになっていくと思いますので、まあ、そちらも並行してチェックしていただきつつですね、今回出るデリバリー1のですね3つのアイテムぜひチェックしていただければなというふうに思います。その他ね何か質問等々ございましたら、コメント欄だったりとか、あとは僕の DM でも全然大丈夫でございますので、バンバン聞いていただきつつですね、サイズ感に関しては全部僕は L を、履いております。パンツに関してもトップスに関してもで、ちょっと最近痩せたのか分かんないですけど、僕前このペインターパンツ XL で履いてたんですけど、僕 L で今回はいけております。はい、基本的なサイズ感はですね前のペインターパンツは変わってないので、前のペインターパンツ持ってる方に関しては同じサイズ感で全然大丈夫だと思うんですけれども、サイズ感に関しては、トップスとボトムス僕は L ですね。靴下に関してはワンサイズでございますん で、一応表記的に27センチまでっていうソックスになってるんですけど、29センチのスタッフも全然履いてますんで、まあ、ここら辺はフリーサイズ、思っていただければなというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。ということで、もういよいよね冬本番を迎えるにあたってのですねこのサンプルの新作ということで、まあ、今年もねひたすらに科目にですねもの作りは続けていきたいなというふうに思いますので、引き続きのチェックのほどよろしくお願いします。それでは今回の動画面白かったと思ってくださった方は、ぜひ高評価グッドボタン、そしてチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いします。 See you next movie. じゃねー。All my best friends and I wanna thank every break, I wanna thank every entrance to every building that I step in this city of mine. Oh, you most my best moments in life. See, I fell in love for the first time. Hey, hey.